ウィーバ反応してないってこと珍しいんだからね。半端なくやばい。高さもあるし、相手も認識できる、でそれで重さが最後ドーンといける。空手だけではたどり着けない力っていうのはサイという練習に身につきます。はい、どうも芸大忍者タクです。ニンニンピョンピョンということでね、後編ですよ。後編、はい。はい、まだ壊れてます。はい、前編で。そう、本当に強く打ってないわけだからね、本当に体の移動だけで打つ、それだけで威力があるってことしかも気配を消して。気配もね、もうすごかったよね。いや、すごかった。で、これまだ概要欄にね、前編の方も貼ってあるので、まだ見てない方はぜひそちらの方も見てください。じゃあもう早速ね、お呼びしますか。そうしましょう。はい。6代目、はい、沖縄拳法空手山城師範です。よろしくお願いします。よろしくお願いします。はい。もともと沖縄には T という空手の原型のものがあったんですが、那覇手、首里手、泊まり手という3つの手があったんですね。で、那覇は、中国からの移住した人たちが伝えた空手、首里は首里の、武士たちが伝えた空手で、泊まり手はその発祥になっていて、那覇の港で貿易をする人たち、海賊たちと戦う人たちが使ってた武士なんです。で、もともと海賊たちというのは、薩摩藩が、農閑期に行ってた倭寇、馬藩という行為があって、それは海賊行為で琉球の周辺まで来てました。で、彼らと戦う時には船の上で戦うので、両手持ちの武器が使えません。そのため片手の刀か鞘のような片手で戦う武器で戦っていたと思われます。で、その時に、立ち方も、濡れた船の上では転んでしまうので、できるだけステップを踏まない、そのための立ち方の練習であったり技術が発達しました。また砂地で戦ったり木の根っこが入っているところで戦うので、すり足をしてしまうと引っかかって転んでしまいます。そういう不安定な危険な状態にならないためにも、立ち方の練習というのは私たちは歩み足で行っていて、すり足では行っていません。いやー、けど先生、今日は前回おっしゃってたんですけど、サイということで、沖縄拳法には古くからサイという武器が伝わっております。泊まり手、那覇手、首里手の時代、何百年の前の時代ですけど、その効果が伝わっている技術で、サイ自体は金属の、武器なんですけど、相手に刃物に対して制圧する、または武器で戦う、当時刀を持つことができなかった人たちでも使うことができたということで、その練習をすることでさまざまな効果が得られて、その中の一つで先ほど手の速さというのが身につきます。サイ自体が1本 800g 近くあって、これを自在に操るだけですごく難しいのと、あとはこの指先をしっかり使う、それを身につけることで手の速さ、そして突きの重さ、全身の重心の連動、それを目指すことができます。空手だけではたどり着けない力、境地というのはサイという練習によって身につきます。サイの練習は本当に万能と言ってもおかしくないぐらいで、短い武器なんですが、サイの動かし方によって全身を柔らかく、重いものを動かすためには体の重さを使う必要があります。その体と物の重さの連動ができれば、自然と重さが生まれて打撃力が出ますというのをサイというもので練習しています。視聴者の皆さんもそのサイってどういった武器なのかっていうのがわからないと思うので、先生早速サイってこういうもんだっていうのを見せていただいてもよろしいでしょうか。じゃあ木村さん、ちょっとサイお願いしていいですか。木村修斗、よろしくお願いいたします。これが沖縄拳法に伝わるサイという武器で、フォークみたいな感じですよね。よく忍者タートルズが持ってるやつ。そうですね、まさに忍者が持ってる道具としては真ん中で受けと突きを行います。受ける部分、突きの部分ですね。で、この羽の部分で相手の武器を取ります。取ったり折ったりします。こう挟んだりとか、例えばこうやって挟んで取るとかっていうことを使ったりします。で、振り方としては両手の親指と人差し指で挟みます。それを、こうやって振るところもあるんですけど、私たちは想定している相手が槍であったり刀なんですね。なのでこう振ってしまうと手を切られてしまうことで、やられてしまうので、一旦隠します。で、そこから前にします。振り方としては相手の攻撃を一旦受けて下がって脇から横から出します。そして受けた手を相手の武器の小手を狙います。狙って折ってですね。またつく、受ける、切る、切ったら反対、受ける、
いう使い方をします。すごいね。なんか最初先生の言われた通り、最初の型よりも左右持ってる方がすごく先生の動きがなんか力みないというか、そうですね。すごいふわっとこの前のような感じに見えますね。普通型だと立ち方をがっちりしてやるんですけど、それをまあ多分無重視的には見つきというのを柔らかくすることで相手の攻撃をさばきながら練習を使っている。もう一つは左右の重さに自分の重さをかけられるんです。これが固まっていると重心がここにあるわけです。だから手を使って重心が柔らかく動くと、その左右に全ての重さになります。なので、まあ木ぐらいパチンと切りますよね。相手は槍をついてくる可能性があるので、槍は、首を切る。槍のこのお先のつけ根を切り落とすパン。で、このサイドやればできるんですね。ちょっと持ってみますか。はい、ありがとうございます。振り方の基本としてはまず親指にかける。まず最初に。立てて、で、片手は握って、右に握りましょうか。右に握って、ここに手を返した。で、この手は横に、そうして、こうやってこっちにする。足の下に入れます。そこから前に踏み出しながら、前に出して、この手は引き下ろします。で、引くときは、こっちの親指、ここに親指を入れて返して、そして額を守りながら、で、足を引いて、で、この手をまた外側に、そして開いて、指をかけて、で、前に出していただき、で、今分かったと思うんですけど、指が大変ですよね。大変です。指の使い方がちょっと大変ですね。力強くある必要、まあ、やることもできないし、かといって指が飛んでいってしまうし、いかにこの指を絡めて持ち続けることができるか。なので、指を使う練習なんですよ。すごいですね。先生、そういえばピアニストというね、先生言ってましたよね。のでピアノでじゃあ指で感情を込めるのか、お話ちょっといいですか。人間っていうのはその脳で全て感情とかいろんなホルモンをコントロールしてるんですが、ピアニストたちは感情を指先のピアノで込めるんです。だけど指と脳ってすごい距離があるんですよね。人間の脳で一番距離を測っている方法は手先なんですよ。一番遠いところで判断してるんです。例えば物を取るときに遠いか近いか、触った時の感触で美味しそうなのか柔らかいのかなんだろうっていうのを判断するの。脳と直結してるわけです。だから手先を鍛えることは、実は脳を鍛えることと全く変わらない。だからこの指先を鍛えて脳を鍛え上げるっていう練習が武術にものすごく重要で、それは突きの威力であったり、柔らかさだったり。だけど本当にね、重いじゃない太田。だからこそ本当すごい指先が重要で難しい。あとこれ重いですよね。重いからこんなの取るって大変なんですよ。だけどこの重さを自分の体とバランス取ると、もう最後合ってないような、軽く動くんですね。なんか持ってないみたいでしょ。持ってないみたいです。その重さは左右の重さを振ってる筋力じゃなくて、自分の体と左右のバランスを取る。だから重さゼロですよね。ヤジロベエと一緒です。ヤジロベエの真ん中だったら、こっちに100キロあるわが、ここに100キロ置けば、ふわふわで動くじゃないですか。その状態を体と武器で作るんです。そういうことなんですね。先生、視聴者の皆さんのために、左右の基本的なのがさっきのやつですよね。そうです。もう一度ちょっと教えていただいていいですか。まず手を親指で挟む。で、足は自然にいいんですけど、少し前足出して。で、まずは額に受ける。で、この手は横にかける。そして脇の下で前に背をしっかり出して、で、この手はその同時に引き下ろす。そして戻りながら額に。やっぱり右手の方が上手じゃないですか。左がね、先生、これやるのが。手じゃないですか。これもやっぱり両手の同時性。同じ実力にしないといけないので、左右という武器なのがどうしても必要なんです。普通だと利き腕が得意だから利き腕だけになっちゃうんですけど、敵は横にもいるんで、どっちも使えないといけない。ということで、左右やることで器用さも上がります。でこれ型は相手あっての型なんですよね。例えば今の動きっていうのは、もし木村支部長がこう来たら時にこう対処してこうやるんだみたいな一連の流れっていうのを相手ありきで一度見せていただければ。ちょっと切り替わってください。まず受
けがそうです、これですね。はいそうなんですけど、サイって頼りなさそうじゃないですか。はい、すごい頼りなさそうです。切れそうじゃないですか。は切らせるんですよ。切りましたら、相手を倒す必要ないんですよ。手先をポンと置いて、いはい指を一本で貸したんです。いかにここに誘い込むかなんです。だから相手に最後こう見せるんですよ。はいで手狙うじゃないですか。はい前作って手狙ってきたら、手を打って、はい、または、こう手を先で、手を切ってみて、上げておいて、2回見てみて。基本的には誘い受け攻撃の難しいです。だからいきなりこう相手に「えい!」って言ったって避けられちゃうので、はいまだ出しといて切りかかってきたのをはい今度は下ろしてこの手ではいついてきてみて、これで取るわけですね。はいまあ相手の攻撃を受けて攻撃返すだけじゃなく、やっぱり誘いをしてる人なんですね。はい武器術なんで相手に攻撃させた方が有利なんですよ。はいだから相手に攻撃されないようにガーッてやってたら逆にやられてしまうんで、はい誘い、またこう誘う。でこの時に体が固まってると、はい攻撃を受けもできないし、はい受けても次にこういけないので、できるだけ柔らかく、雲の上でいるようになります。はい基本的な練習なんですけど、例えば相手がついてきて、まずこれですね。つかせて、挟んで、この最後の襟ですね。羽の部分を使って、そこで挟んでいきます。ちょっとこれやってみましょう。はいでこれちょっと難しいんですよ。さっきの振りほどじゃなく、こう構えましたね。垂らして、こういう感じに垂らして、それを前腕だけでくるっと上げる。もうここ狙えなくなるじゃないですか。はちょんちょんっていきたいわけそうですねはいそこを作っておいて、まず狙わせます。それについて取って、このまま返します。でそしてそのままここに体重をかけて、箸をかけます。押さなくていいです。もうほんとちょっとかける。相手の力をバランスをここで取ります。はいでそこを残したまま変えずに反対の手で突きます。これを箸をかけていきます。はいちょっと試しに切ってみてもいいですか。ごめんなさい。僕と私。はい。ちょっと引き込む感じで。引っかかってますね。かかってますこれは箸をかける。はいここでぶつかってこう力でグッとやると逃げられちゃうんで、はい固定して自分のパントマイムみたいな。でそこに入ります。で、下がるんです。はい怖くてグッと引くです。引きますそれだって前回やったのと同じで最後の時も荷重移動が先でって感じですよねこれがちょっとでも外に行くと、はいちょっとでも外側があると、はい全然怖くないんです。怖くないですねだけど、はいいけます。はいやると、もう中心を抑えられてるわけですから、はい下がるしかないです。下がるしかないですこういっちゃいたくなりますよねそうするとここ狙える。はい誘いね誘いっていうのがまずすごく重要ということなんだよねでもそれはよくね、あなたが言ってる戦闘術にも誘いがあるっていうのとちょっと相次いでるとか、相手に来させてからっていうでも素手では到底行きつけないところがサイにはっておっしゃってましたけれども、究極ですね。そうですね。サイができるものはもう全てを凌駕するみたいなところありますよね。サイもそうですけど、武器術っていうのは一番何を学ぶかというと危機感なんですよ。相手が刃物持ってる武器持ってる時にちょんって触れるだけでも負けるんですよ。振りながらも怪我する可能性もある。相手にも怪我させてしまうかもしれない。でも安全にしようという意識が戦いの中ですごく大きいです。例えば先ほど言った中心を押さえるって考え方も、真ん中を押さえられるとどこにも逃げられないんですよ。下がるしかない。なぜか視覚の問題なんで、ちょっとこっち行けば、ここが安全なんです。ここに行くと、後ろが安全になっちゃうんですよ。そういうのを作り出す練習です。それはやっぱり武器でしか身につかない。だからこそサイという文化が残らないと、僕は本当の沖縄の武術というのは残しきれないと思っているので。武術っていうのとやっぱ格闘技の違いがあって、武器を持ってると本当に目線一つでもう先がもう終わりだからね、お互いに。だからこそお互いに本当感じ合う、そこがね、ちょっとその武術の奥深さなのかなっていう目線だったり、それこそわざと誘ったりとか、本当にその空気感が変わるっていうか、
そこがねちょっとこの武術のなんか面白さだなっていうかね。競技ではないですからね。そうこう構えてね、さらにこの柔道じゃないから、先がもう何だったらもう命のやり取りだからこそ相手の本当に細かいところを感じ取るっていうことが必要になってくるっていうのに、先生このサインがやっぱすごく重要なんだなっていう。武器の稽古って失敗が許されないんですよ。はい、自分がこの人を怪我させてもいいのか問いながらやらないといけないんですよ。そして将棋のようなものなんですよ。なんて先も呼びながらやらないといけない。それって多分格闘的なことだったりスポーツ的なことではなかなか生まれないんですよ。最後の勝負で自分が勝つっていうのを作らないと、そこまで考えて初めて僕は沖縄の空手の本当の素晴らしさだと思うので、こういうのがちょっと伝わってくれればなと。ありがとうございます。やっぱりこのサイン自体が体に働くすごく効果が大きくて、はい、とにかく手が速くなるんですよ。普通だとこういう速さだと思うんですよ。はい、こういう速さ。はい、サインの場合はやっぱり振るので、こういう速さもう振る速さですね。でそれは手の動きだけじゃなくて、そこに体幹の左右を使う体幹の速さなので、狙っていける。ちょっと速さはでもすごいいい反射して、いい反応してるんですけど、手の速さを生み出すことが重要。でもう一つ重要なのがエネルギー効率がいい。エネルギー効率がいい。疲れない。疲れない。そのための今型だったりサイだったり、そういう練習を今組んで沖縄健康で作られてるわけです。それがもしこの考え方自体が、本来の武術の姿だと思うし、その武術的な姿というのは多分日頃の日常生活でも生きるんですね。この考え方自体が、日常生活の中でそれを生かしきれれば、自分から動いた方がいいんだとか、逆に相手にこんな風なプレッシャー感じてるんだな、僕が向き合った時にとか、それができればもっとなんかいい人生になっていくんじゃないかな。僕はちょっと吹っ飛んでるかもしれないけど、そう思ってます。今おっしゃったんですけれども、この視聴者に向けて何か最後メッセージありましたらいただけたらありがたいんですけれども。今回本当沖縄憲法の、取り上げてくれてたくさんの方々に本当に心から感謝しています。やっぱりこの空手の武道としての素晴らしさ、面白さというのはですね、みんなと関わって人と一緒に鍛錬を積んで、そこで得られるものだと僕は思っています。ですから一人で、悶々としている人もたくさんいると思います。でいろんなことで悩んでいる人もいると思います。どんな方でもですね、仲間と楽しく、体を動かせば結構すっきりするもんです。で空手を通して一番身につけてほしいのは自信と自分の弱さを見る目です。自信がない人というのはやっぱり人を傷つけます。でも自信があれば人を傷つける必要もありません。楽しく過ごしたければやっぱり人と関わってください。で稽古を積むということはですね、自分自身に自信を与えていく作業なんですね。その時に自分の弱さ、醜さだったり悲しさだったり向き合うことになります。でもきちんと向き合えた人はそれを乗り越えられます。空手を通して武術を通して武道を通して皆さんがよりいい人生を歩まれることを心から願っています。ありがとうございます。ありがとうございました。沖縄憲法空手をより多くの方にね知ってもらいたい。概要欄の方にもホームページ、リンクの方を貼っておりますので、一人でも多くの方にこの沖縄憲法の魅力伝わればいいなと思っております。今回本当に貴重なお時間ありがとうございました。ありがとうございました。このチャンネルがいいなと思った方は高評価ボタンよろしくお願いします。そしてチャンネル登録よろしくお願いします。よろしくお願いします。ウィーバー